共感覚について。皆さんこんにちは。今回の世界じっくり機構は共感覚について紹介していこうと思います。共感覚という言葉を聞いたことがない人も多いかもしれません。共感覚とは文字通りある感覚に別の感覚が伴う現象です。例えば A という文字の形にはそれがどんな色のインクで書かれていてもピンクの色がついて見えます。文字と色との結びつきがよく研究されていますが、他にも声や音楽がただ耳から聞こえるだけでなく目に見えたり味を持っていたりツルツルしたりザラザラしたりといった手触りを持っていたりするのです。共感覚は黄色い声とか温かい色といった比喩ではありません。共感覚者にはそれはありありと感じられるものなのです。詩人のランボーや文学者のナボコフ、音楽家のスクリャービンなど多くの芸術家も共感覚を持っていたと言われています。彼らの感覚はどのようなものなのでしょうか。ここからはナレーターさんに解説していただきましょう。さまざまな共感覚。多くの場合、共感覚を持っていても日常生活には支障がないため、多くの共感覚者は自分の体験が人と違っていることに気づかないまま大人になります。スイスのジーン・ミガロフは60代になってから初めてアルファベットや数字に色がついて見えるのはかなり変わったことだと知りました。共感覚のことを一切誰にも話しませんでした。内気だったためではなく、みんなそうだと思っていたからです。しかし一部の人は子供の頃に、他の人たちは自分と同じように共感覚を体験していないと知って、ショックを受ける場合もあります。どちらの場合も気づいた時には、異口同音に、みんなそうだと思っていた、というのです。芸術家のキャロル・スティーンは、A はピンクだと言って友達にバカにされてから文字の色のことは誰にも言わないまま大人になりました。しかしある時家族と食卓を囲んでいる時に数字の5は黄色だと言うと彼女の父がいや5は黄土色だというのでびっくりしました。共感覚はしばしば遺伝するのです。数字劣形と呼ばれるタイプの共感覚はひときわ奇妙です。ある女性は三次元的に曲線を描いたりジグザグに曲がった線を見ると線に沿って数字が並んでいるのが見えました。彼女はそれを指摘されると何がおかしいのでしょうかと言ったそうです。共感覚研究者のリチャード・サイトウィックがある共感覚者を発見したのも偶然でした。夕食に呼ばれた先でその家の主が予定より遅れて客たちを食事の席に案内しチキンに尖りが足りなくてと詫びたのでした。その男性は味や匂いを手や顔に触感として感じる共感覚者だったのです。共感覚の仕組み。学会では共感覚は長年の間まともに扱われませんでした。オカルトの類だと思われたのです。トゲトゲしく否定されてしまうこともあったといいます。想像力が過剰で自己顕示欲が強い人が注目を集めたがっているという誤解も受けました。しかし現在では世界中の研究者たちが共感覚についての記事や論文を書いています。脳神経科学の発達や FMRI などの脳活動を透視する装置の開発で共感覚の存在が疑い得なくなってきたためです。共感覚の結びつきは一旦出来上がると生涯そのまま変わらないようです。ある人は A という文字がいつも藍色に帯びて見える。またある人はクラリネットの音色には常にチョコレートの味が感じられるといったような結びつきは一旦出来上がると固定されます。共感覚は遺伝的に受け継がれることが多いので先天的なものであることは確かです。しかし生育環境の影響も確実にあります。実は赤ちゃんの時には誰でも共感覚的な感覚の混乱を持っているそうです。普通は成長とともに感覚が整理されていきます。
ところが共感覚者は遺伝的な影響でそういった複合的な知覚が成長後も残るのだという説があります。つまり文字に色が見える場合、形を感じる脳の部位と色を感じる脳の部位に混信があるわけです。このことから先に述べた黄色い声、暖かい色といった比喩表現は共感覚が元になってできたのではないかという説もあります。共感覚者の人数と男女比。2005年にエディンバラの大学と博物館で行われた調査では、いずれかのタイプの共感覚がある割合は23人に1人、文字に色がついて見えるタイプの共感覚は90人に1人で見られるという結果が出ています。また最もよくあるタイプは曜日に色が伴う共感覚だということも分かりました。これはそれまで考えられていたよりもずっと多い数字でした。この研究で分かった面白い事実の一つは、それまで共感覚者は女性が圧倒的に多いと思われていたのに、この研究ではそのような偏りが見られなかったことです。この研究は無作為に抽出した人たちで調査されましたが、それ以前の研究は自己申告をもとに行われていました。つまり女性には自分の変わった体験を人に伝えたい傾向が強いと思われるのです。共感覚の子供たち。共感覚のある人は皆、物心がついた時にはもうあったので、なかった頃は思い出せないと言います。そして子供の時はみんな自分と同じだと思っています。そうでないと気づくと反動が来て、そんな風に知覚するのは世界中で自分だけだと思い込んでしまうこともあります。また気の毒なことにからかわれたり、信じてもらえなかったりすることもあります。先述した通り、共感覚は遺伝する場合があります。そういう場合は子供が奇妙なことを言っても親に分かってもらえます。文学者のナボコフが幼児だった時、アルファベットの積み木の色がみんな間違っていると訴えました。それを聞いた母親は、アルファベットの積み木に塗られた色がナボコフの感じているアルファベットの色と一致しないのだということがすぐに分かりました。母親も共感覚者だったのです。ちなみにナボコフの妻のヴェラも共感覚者で、息子のドミトリにも共感覚が遺伝しています。スーザン・オズボーンは父親も姉も文字に色が見える共感覚がありました。そのため家族で車で旅行するときに、道路標識の数字に見えた色を叫ぶという遊びをしたそうです。母親は共感覚者ではなかったので、家族の奇妙な遊びが理解できなかったといいます。共感覚は特殊な知覚としては初めて遺伝子の発見が可能となるかもしれないと期待されています。まとめ。2つの感覚が結びついて感じられる特殊な知覚が共感覚です。色、形、音、味、触覚など様々な感覚が結びつきます。共感覚は赤ん坊時代の感覚の混乱が整理されずに残るものだとも言われ、親子で受け継がれることもあります。共感覚者は23人に1人程度の割合で現れ、男女の偏りはありません。共感覚は物心ついた頃にはもう定着しています。バカにされたり信じてもらえないこともありますが、家族の理解があれば拒絶や孤独に苦しむことはありません。感覚異常のような本人の主観の中で起こっていることを研究するときに常につきまとう困難があります。その内容を研究者が直接知ることはできないということです。各種の装置を利用すれば共感覚が生じている脳の様子を見ることはできます。しかしそれは被験者が A の文字にどんな色を見ているかは教えてくれません。被験者がスペアミントの味は冷たいガラスの円柱の手触りと言ったとき、それはどこまで具体的なのでしょうか。どれくらい比喩なのでしょうか。共感覚の問題は、他人は私が見るように世界を見ているのだろうかという根源的な問題に通じるものです。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。もしよかったらチャンネル登録お願いします。私の友達、このグレイのお面の前にボタンが現れますので、
もしよかったら押してみてくださいね。あと、こちらの動画ももしよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。